そんな小笠原海のお話をですねしていただく方をお呼びしたいと思います。すみだ水族館から藤原さんの登場です。よろしくお願いいたします。私はすみだ水族館展示飼育チームの藤原と言います。この度ですね、去年の12月に私は初めて念願であった小笠原に上陸しました。その時の話を交えながら、今日はすみだ水族館で育っている小笠原村生まれのアオウミガメについてお話ししたいと思います。オープンした2012年より小笠原村の皆様のご協力のもと、小笠原の生き物を紹介しています。東京大水槽にはシロワニをはじめ小笠原にいる魚たち、生き物たちがたくさん暮らしています。その他にも小笠原の生き物たちを展示をしているんですが、今日はアオウミガメについてお話ししたいと思います。すみだ水族館はオープンしてから4年間、小笠原村生まれのアオウミガメの紹介を継続して行っています。これはアオウミガメの赤ちゃんを小笠原村からお預かりし、約1年間育てた後、小笠原の海へ返すということを行っています。アオウミガメの子ガメは、父島は小笠原海洋センター、母島はクラブノア母島より毎年夏頃に数頭お借りしています。ここでは子ガメの借り入れから放流までの流れを図にしてみましたので、簡単に説明していきます。まず小笠原村現地でその年に生まれた子ガメを選んできます。そしてすみだ水族館へ運んで約1年間育てていくんですが、その際にお客様にはアオウミガメを紹介し、お客様と一緒に成長を見守っていきます。またそこで小笠原の魅力なんかも伝えたりもしています。そして1年後大きくなった子ガメを小笠原村へまた運んでいき、その島で生まれた島で海へ返していきます。ここからは実際に写真を見ながらどのようにして行っているのかを紹介していきます。まず小笠原村現地でその年に生まれた子ガメを選んできます。水槽の中にはたくさんのその年に生まれた子ガメがいるんですが、その中からどの子にしようか大変迷うんですけれども、この子だという子を選んできています。そういう子はですね、大体一番アピールをしていたり、こっちを見ていたりとかしていて、目が合った子なんかを選んだりもしています。そして、この子だという子たちをですね決めたら、すみだ水族館へ運んでいくんですが、運び方は発泡スチロールに濡れたタオルを敷いて、運んでいきます。でどのように運んでいるかというと、実は皆さんと一緒に小笠原丸に乗って、運んでいきます。小笠原丸では船内にあるベッドルームを、借りてですね、そこで、運んでいきます。その間ですね、移動している間は適宜見回りをして、ウミガメの状態をチェックしています。いつもこのような方法で運んでいるんですが、私はですねどうしても心配になって運んでいる間2時間に1回ほどちょこちょことペットルームに通って状態を見ていました。そして24時間の船旅を経て、すみだ水族館にやってくるわけなんですが、すみだ水族館には、すみだ水族館の水槽は屋内にあります。展示水槽と予備水槽の2つに分かれており、展示水槽で
は朝から開館中、青ウミガメたちを移動して展示しています。その間お客様に見ていただいているんですが、閉館後の夜は予備水槽、裏側の予備水槽へと移動して休む時間を作ったりもしています。こちらではこの2つの水槽には1頭ずつ分けられるように分けて入れているんですが、1つの水槽に複数入れてしまうとどうしてもやっぱり喧嘩をして噛んでしまったりとか、ご飯が食べれない子が出てきてしまったりもするので、そういったことがないように1頭ずつ分けて入れています。そして、青ウミガメのご飯として写真のような人工飼料をあげています。この人工飼料もその子ガメたちの体重を見て、その日にあげる、何粒あげるかを決めてあげていきます。こちらでは、ご飯の様子が映っていますが、この展示水槽ではお客様も一緒にご飯が見れるよう開館中に行っています。ここではスタッフが青ウミガメについてや小笠原についてなどのお話をしながら、お客様が一緒に子ガメの成長を見守ることができるようになっています。水槽の横にはですね、このようなブラックボードも設置してあり、ここには子ガメの体重が随時、更新して書かれています。それを見ることによって子ガメの成長も実感していただけるかと思っています。そして週に1回子ガメの、甲羅の大きさと体重を測定しています。ここでは健康管理を兼ねてこのような測定を行って成長記録を取っています。こちらの表は昨年放流した2015年生まれ5個体の体重と甲羅の大きさを平均した大きさになります。最初すみだ水族館に来た頃は体重が 36.2g あったのが1年間で 1772g に、甲羅のサイズは 5.9 センチだったものが 22.5 センチと5センチとなっています。これで、国内飼育であるすみだ水族館でもちゃんと大きくなっていることが分かります。そして1年後大きくなった子ガメはいよいよ生まれ故郷である小笠原へと帰っていきます。帰る際にはそのまま運んでしまうと体が大きくなっているので、輸送している間に暴れて体を怪我してしまったりとか、あと体が乾いてしまいますので、ちゃんと濡れたタオルで体を固定していきます。ちょっと写真からはきつく見えるんですが、ちゃんと優しく巻いているのでご安心ください。でこの準備をしていよいよ小笠原へと出発します。私たちはこの小笠原へ帰る日が近づくと若干そわそわしてきます。なぜかというと、やはり1年間一緒に過ごしているので寂しい気持ちもありますし、ちゃんと海に帰って成長できるかなとか、海に帰ってご飯食べれるのかななんていう心配もしながらこの日を迎えます。そして、小笠原までの移動は先ほど借り入れをするときと同じように小笠原丸に乗って移動するんですが、小笠原に到着したら、放流の前に標識タグを取り付けます。この標識タグには、連絡先と、標識番号が記載されており、ウミガメが漂着した際にこの連絡先に標識番号を連絡すると、どこでいつ放流された個体なのかが分かるようになっています。これを取り付けていくんですが、2種類、ありまして、左の前足には金属製のタグを、両方の後ろ足にはプラスチック製のタグを取り付けています。で後ろ足には両方つけているのは、ダイバーが潜っている時に後ろから、このウミガメを見つけた時で、見つけても標識が分かるように取り付けています。そして標識を取り付けたらいよいよ放流になります。この写真は私が行った昨年12月のものですが、昨年は母島よりお借りしていたので、母島の蓬莱根というところで、蓬莱根という砂浜から、放流しています。放流する際には砂浜に、子ガメを放して海に自分で入っていくのを見守ります。
この動画少しね、編集してあるんですが、この砂浜で、波打ち際まで行くのに約 2,3 分ほど、じっとしていました。最初この波が来た時はちょっと私もね、ヒヤヒヤしたんですけども、押し戻されてちゃんと泳いでいけるのかななんて心配をしながら今様子を見守っていました。そして海に潜ったらここから、追跡をして、しばらくの間動画を撮影をこのようにしていっています。ここから泳いでいくんですが、最初やはりこのような強い波があるところは初めてなので、子ガメもちょっと戸惑ったように漂っています。これがしばらくするとだんだんこの、波にも慣れて、勢いよく泳ぎ出していきます。ちょっと深くなりましたが、かなり沖合の方まで出ています。撮影している私自身も、夢中になってですね、追いかけていたら約15分ほど実は追いかけている、この動画を撮るのに追いかけています。だんだんとスピードを上げていっているので、このようにどんどん差をつけられています。皆さん見ていてちょっとお気づきかもしれませんが、1年間一緒に暮らして大切に育てていた子なんですけども、こちらを一度も振り返りもせずに実は行っちゃいました。ちょっとね、寂しい気持ちはあったんですが、広い海で楽しそうに泳いでいるように私には見えたので、いいかと思いながら、引き返してきました。はい、こちらではですね、今までにすみだ水族館で放流した、子ガメたちの、一覧です。今までに4年間行って26頭の子ガメを海に返しています。こちらは、昨年今現在ですね、お借りしている子ガメたちを連れてきた際に一緒に合わせて行ったウミガメをテーマにしたイベントです。このイベントを行うことによって、私たちはウミガメのことをもっと知ってほしい、そしてウミガメを、好きになってほしい、子ガメのことをですね、もっと見てほしいという思いで、実際このようなことを行っています。現在すみだ水族館にいる子ガメは2016年6月28日に父島で生まれた子たちです。生まれ当初はですね、8月は甲羅のサイズが約7センチだったのに対し、約5ヶ月経った1月には13センチまで大きくなっています。すみだ水族館にいるアオミガメたちは、同じように見えて5頭みんなそれぞれ個性が実はあります。皆さんこの写真を見ていかがでしょうか。同じように見えるかもしれませんが、一個体一個体それぞれ特徴や、個性があります。一番上の子は慌てんぼうでご飯を食べるのが少し下手です。そして、顔つきがですねちょっとシュッとしていて一番の美形だと私は思っています。2番目の子はご飯を食べるのが、上手で体が一番大きいです。そして、いつも落ち着いているイメージがあります。ちなみに今日こちらの会場に連れてきているのは2番目の子です。いつも落ち着いてるんですが、今日はですねなかなかない外出なのでちょっとそわそわしているのか最初の方、たくさんね泳いでいました。3番目の子は、5頭の中で一番活発で、よく泳ぎ回ってですね勢い余ってひっくり返っているのを見ます。そして4番目の子は一番マイペースでのんびり屋な印象があります。この写真でもちょっと分かるかもしれないんですが、体がですね一番スリムな子になります。そして5番目の子は、他の子に比べて少し色白です。そしてこの子はですね気が強いんですけども、私たちスタッフが、水槽の前を通ると口を開けて、突進をしてきます。でそのくらい気が強いんですけど、意外に結構ビビりな面もあります。水槽に近づいていくと怖がって、水槽の奥の方へと逃げて、存在を消したりなんかもします。この5個体のうち、一番
番手がかかっているのがですね、5番目の子です。この子は、すみだ水族館に来た当時は一番体が小さい子でした。そしてご飯に対する反応も実はこの中で一番薄かったんです。なので、預かっている最初の方は、この子は大丈夫かな、本当に大きくなるのかななんて心配しながら、育てていたんですけども、今では、大きくなって他の子たちと変わらないくらいの大きさになっています。そんなように、すみだ水族館には、5個体それぞれですね個性があります。で、展示水槽にはこの5個体を順番に、5個体のうち3個体を毎日順番に、変えながら、展示しています。今いるアオウミガメたちも、今年の夏にはまた小笠原に帰っていってしまいます。ですので、今のうちにぜひすみだ水族館へお越しいただいて、オガメたちに会いに来てください。以上で、私の話は終わりになります。ありがとうございました。はい、藤原さんどうもありがとうございました。はい、すみだ水族館の部長の方、そこら辺にいらっしゃいますね。どうでしたか、藤原さんのお話。グーですか。その他の